三重県の大台山系を流れ出て北室郡紀北町に注ぐ船津川の淡水と熊野灘の海水が混じり合う白石湖。山と海の栄養分が豊富に蓄えられた穏やかな汽水湖は、うまみ成分をたっぷり含んだご当地ブランド渡りかきを産出する。養殖棚を浮かぶ海に団子を投下し当たりを待つ。ターゲットは年なしと呼ばれる大型のチヌ。主のごとき黒鯛に挑むのは金松信之さん。チヌのかかり釣りに精通する、全日本チヌ釣り王座に幾度も輝いた孤高のトーナメンターだ。まあ年なしチヌ100匹に対して60センチが1匹ぐらいの確率かなと私は思ってずっと釣りをしてます。55センチ以上のチヌをずっと釣り続けていってもなかなか60センチというサイズが届かない。おー、よく聞くわ。類いまれな汽水湖のポテンシャルを引き出す手だれのカセ釣り、勝負の機微を解くと、これ最後まで諦めたらあかんということやね、やっぱりね、はい、あの仕掛けが入ってる限りこれがありますからね。まあね、60には程遠いけど、まあ、満足です。夢に駆られた釣り人は終わりのない旅路をたどる、夢追い人の釣りの旅。吉野熊野国立公園、大台山系に端を発する船津川の河口部に横たわる白石湖。かつて大浦の入り海と例えられた北条の汽水域は、チヌの行栄国方も望めるとあり、カセ釣りの好フィールドとして人気を博している。とりわけ冬は大物の期待が高まる暑い時期だ。正午、山懐に抱かれた白雲浮かぶ白石湖へ。年なしチヌに挑むべく金松さんは日の出前から枷に陣取り釣り場を作っていた。そちらから川が流れ込んでて海につながっててみたいなんで、魚が入ってきた時にこの牡蠣の養殖場に作っている、釣り場ですので、すごく魚が、ストックされてて、で外洋から入ってきた綺麗なチヌも釣れるし、いつきのチヌも狙えるということで、特にまあ今とりあえず狙うのは60ということで、はい、まあ、そう簡単には釣れないかなとは思うんだけど、それでもやはりその魅力のある釣り場ということで、はい、狙っていますので、真水の混じり合うところでは、結構これ釣れるんです。これ今このサイズですけど、大きなと50センチ超える木で出ますからね。夕方に広角で投げてたらドーンって来たら、これの50センチオーバーということがあるんで、まあ、これも油断できないし、これもまあターゲットです。まあ、今は、まあ、団子釣りで白鯛エビの餌でとにかく手返し早くして、で魚を寄せるというイメージの釣りをしてます。まあ、朝はね、その木びれが釣れたなんかはゼロ、ラインにね針をくくっただけの、ゼロ長法の広角ね、それもでそのまま投げて、右の竿を今それやってるんですけど、投げて餌の重みだけで落としていくっていうようなね釣り方をして、仕留めた木びれです。ちょっと地合いにはまだ早いからね、餌取りがまだもう少しいてる感じね。小さい木びれでヘダイでですね、まあ先フグも釣れましたけど、まあ、この城なんかがチラチラ見えたりとかいうこともあってね、今日はねこれウルトラ競技チヌのサンゴを使ってます。小さい魚も釣れるんでね、あまり大きくしすぎると張りかかり悪くなったりかからなくなるんで。チヌに迫るゼロ長法は2種類、近くの団子釣りと広角には団子なしで探る。ボケがフリーホールで落ちていくのを魚が見てそこへ入る、それかまあもちろんそこで餌がついてるところに魚が寄ってくる。だいたいこれ当たりのない時、今の極寒の時期なんかやったら1トン15分。
多分ね、夕方にでかいの釣れるんで、団子釣りのような気がするんで、しっかり今のうちからポイント作っておきます。もっとね、食うときってもっと活性上がると思うから。勝負は夕刻、じっくり構えてその時を待つ。とはいえ厳冬の釣りは寒さが身に染みるので、これあのここで貸し出ししてくれるんですけどもね、このレンタンでこれに当たりながら、特にね今なんかではもう6時過ぎぐらいから船が出て、終わりも6時ぐらいまで、ちょうど12時間ぐらいこの寒さの中でね釣りをするということになるんで、お昼なんかでもお弁当食べるときにね、カップラーメン食べたりとか作ったりとかしてね、コーヒー沸かして飲んだりとか、いろんなことこれでできますんで、本当に厳しいときには一日当たりもないということあるんやけど、今日はまあ餌取りでも追ってくれてね、楽しいね。ほら当たり、お湯が沸いた。ここらで一息入れますか。早朝から動きっぱなし、お腹はペコペコ。弁当だけで足りるはずもなく、ちょっとねこのあったかいの食べるとね体ぬくもるからね、うん、体を温めて釣り再開。食わせた。食わせとったの、うん、もう切れないけどな、うん、ちょっと狙いのサイズでな、本命やけどね、はい、サイズが可愛いね。白サイビンね、で今も団子を抜けてもなかなか反応なかったんやけど、上にちょっと誘いながらね反応させて、まあ入ってきてるのは間違いないということやから、まああとはもうサイズアップやね。ラインに針を直結したシンプルな仕掛けのゼロ団子釣法は、実践に即したかかり釣りのテクニック。今度は団子にオキアミを忍ばせて、ヒット。どうや、さすがです。ええことや、団子釣りやな、やっぱり狙い通りやな、うん、もう緩めて張って緩めて張ってで、最後もテンション抜かんとね、そのまましっかり噛み込ませてね、そっから合わせた釣りですね、これ、まあ、確実に狙い通りやな。まあ、1匹釣ったら必ず針を変えて、でラインもまあ 2,30 センチね切って、傷がついてたらダメなんで確認して結び替えね、はい、そこからまた、はい、狙うということですね。午後3時、日が傾き冷え込みは厳しいが、ここからが本番だ。
だから餌でかわして、で釣り方でかわして、で大きいサイズ狙うんだけど、ね、パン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 小さいのばっかり釣ってたらね、大きいの入らなくなるからね、そこなんよね、そこのバランスなんよね。エビなんかで打ち返してたら小さいのばっかり相手背中になるからね。身を切る寒さだが、微細なあたりを取るために手袋はつけない。あたり白さに来たら一発やったな、けどサイズアップしてない。白さね、ちょっと巻き込んで白さエビにしたら一発やったけど、サイズアップしないわ。ああサイズダウンや。まあほんで白さでローテーションしながら、まあ、活性上げながらは追うてんねんけど、食うてくんのはやっぱりこのサイズ、小さいサイズね。納得の一枚を求め釣りに没頭する。触れゆく白石湖、老獪な年なしチヌにやる気はなかったようだ。澄み当たる大気が際立たせる白石湖の黄昏、初日の釣りを終え、船宿が営む湖畔のロッジに入る。金松さんの定宿だ。仕事を終えて合流した後輩の近藤さんと名産の渡りかきに舌鼓。ありがとう。かきのこのご飯大好きや。このかき、うわ、うん、おいしい。炊き込みご飯に、めっちゃ染みてますね。定番のフライ、熱々やなこれ。うん、うわ美味しそう。この音、うん、綺麗に上がってる。近藤さんは会社の同僚にして同じクラブに所属する可愛い存在だ。これもな、ちょっと小ぶりやけどな、はい、地場野菜の旨味が乗った絶品の煮付け。うん、全部美味しいですね。やっぱりな、この柿のな、この料理この名物だから、はい、おすすめやな。これで明日のな、目標とかあるの？そうですね、明日まあできたら年なしがいいんですけど、まあ40後半とか。年なしえらい謙虚やな。ここ60釣れんねん。はい、年なしでも50後半とかやな。はい、ここで大きい方がいいから、はい、そうですね。私もここで60釣ったことあるけど、あ、はい、まあ、年なしチヌの究極は60超え。おいそれとは釣れない気高き一枚を。東の空を染める朝焼け、汽水湖を眠りから目覚めさせる厳かな冬の夜明けだ。寒いね。何度ぐらいある今？ちょっと待ってや。マイナス1度。あ、ほんまや、はい、マイナス1度ですわ。この子あそこな、はい、今日7カセ8カセか、そうです、ね、7カセ8カセ、はい、リールマートだ。オッケー、これだけかな。そうそう、白丸へ。オッケー。近藤さんは隣のカセに釣り竿を構える。さあ、それでは団子作りしましょう。よいしょ。気温差があるから、はい、まず白丸一袋、ニンニク系の収穫剤、薄めの団子ね。あんまり収穫のきつい団子よりも薄めの団子で、あと激アラとかオキアミアミエビで、コントロールする方がしやすいね。時間かかりますけど丁寧、とにかく丁寧、きっちり混ざってるね。これ色がね、見たら分かるように混ざってなかったら
もう色が違うから、液体の集魚剤をこのね海水の水バケツに入れ、液体の集魚剤を入れた海水で団子を練ります。もうね分量分かってるんで、これも全部入れたいです、はい、経験値をもとに導き出した配合で念入りに練り込んでいく。クラッシュ。あ、ありがとうございます。金子ですわ、これ。これ、はい、これが中に食われるんですわ。これ良かったら。はい、ありがとう。うん、柿ね、あの挿絵で使ったりね。うん、柿チヌとかいうことじゃないんですよ。挿絵にも使うし、ほんでこのクラッシュしたやつね、ちょっと上巻きしたりとかね。巻き貝とか巻くんと一緒に巻いたりとかね、することがあるんです。まあメインになるんはこれボケ、カメジャコ。でサナギね、で、まあシラサエビで、オキアミもね、これまあイエローとスペシャルと2種類で、本虫マムシですね、マムシ青イソメ、まあこれをローテーションしながら、まあ、1日狙ってみたいと思います。準備は抜かりなく、60狙いに死角はない、ね、もう年なし60、それだけ狙うときはもう3号材と言い方係の3号しか使わないんですけど、今日はね少し小さいチヌも入ってるんで、だからその時のために2号 2.5 号3号とね、まあ私にすれば珍しいんですけれども3タックル組んできました。今日はね、ウルトラ競技チヌの2号3号4号ぐらいね、まあこのぐらいをメインでね使いたいと思います。まあシラサエビなんかのね、これ刺し絵によって使い分けるんですけど、シラサエビなんか使うときには2号、まあ動きがいいようにということですね。で、まあオキアミとかサナギ使うときには3号。まあほんで大きいのが酔ったなと思うときには4号ね。この3パターンぐらいで狙いたいと思います。まずはボケの差し絵のゼロ広角からね。状況に応じて多様な差し絵さを使い分けていく。これでもあとは浮き座ね。本来ね朝数度目まで団子打たんとね、チェックすること多いんですけど、まあ、昨日もこの場所入ってるんで、もう朝からね少し早いタイミングで団子打ちながら、魚寄せに行ってね、ポイント作りしてみたいと思います。夕方の団子に入ってくる地合いの大きいチヌ狙ってね、はい、大型のチヌに照準を定め、じっくりと舞台を整える。熊野古道紀北町の汽水域で年なしチヌを狙う。昨日朝もこれヘダイやキビリやバンバンおったんですよ。吐く息白き氷点下の朝、魚の活性は望めない。朝からね数頭、ゼロ広角でチェックしたんですけども、ね、反応がちょっと薄いんで、もう一回ポイント作りね、今度はアケミガイの現れしたものを巻いて、はい、活性あげたいと思います。で餌取りのね、多い場所なんかでは丸貝のまま巻いたりね、残るようにというふうにするんですけど、今もうほとんど餌取りいませんから、もうぐしゃぐしゃにこうして細かく割って、ポイントを作っておきます。小さい魚やな。一匹目はキビレですね。まあ、これも本命なんですけどね、ちょっとサイズが小さすぎますね。キビレ。今アケミガイを現わりしたもの、特にこれ細かく割りました。まあ今日の場合はこれとりあえず2箇所前で、ですね、イカだ。ギワ。貝の集魚効果に期待して足元に団子を投入し、二段構えのゼロ長法で広角に包囲網を構築する。何事もなく時だけが過ぎていく。あ、つまり引いた。
かからんかった。これヘビですね。近藤さんに可愛らしい一匹。やはりまあ夢があるっていうか、特にまあ60っていうね、60センチオーバーのチヌっていうのはね、やはりそんな年に1匹釣れるか釣れないかっていうようなね魚で、私ももうチヌかかり釣り、ね、長くやってるんですけども、まあ今現在まで、11匹しかまだ釣ってないんですね。60センチっていうのは、年なしっていうのはまあ50センチで、60っていうのは60センチっていうことで言うんですけど、まあ年なしチヌ100匹に対して60センチが1匹ぐらいの確率かなと私は思ってずっと釣りをしてます。55センチ以上のチヌをずっと釣り続けていってもなかなか60センチっていうサイズには届かない。でもこのフィールド白石湖というのは、まあ、それがその夢を可能にしてくれる釣り場じゃないかなと思って、まあ、年間特に1月から2月3月にかけてはその確率が高いので、調校するようにしています。よっしゃ、知らせればいいかな。君が出てない。よいしょ、君じゃない。渋い状況。今は黙々と団子を散らし釣り場を作るしかない。午後4時ようやく。狙い通りだけどな、ちょっと浮いとんね魚。ちょっとね団子に中層から上ぐらい、そうですね、そこから 2,3 メーター上でね反応が良かったんで、シラサエビ団子の中にしっかり巻き込んでね、入れ込んで、で中で割って、でそのまま、ゼロでね落とし込んでいって食ってきた1枚です。まずまずのサイズを手に規制を上げて夕間詰めを迎える。夕景を映す鏡のごとき白石湖で雌雄を決する。すごいじゃな。近藤さんが先陣を切った。これはええんちゃいますか。まあまあ、どんな当たりだったんですか。ぐーっと持たれるような当たりですね。最初ちょっとちょんちょんちょんと触りながら、ラストラストやな。もうやることはね、大体思いつくことをまあ考えて、ほとんどやったと思うんやけど、まあ、なかなか今日は、魚答えてくれなかったですね。まあ、実際に、まあ、もっとあれをやっとけばっていうのもね正直あるんやけど、まあ、今日はもう、ね、やりきったという満足です。船が迎えに帰り自宅に入るとするかと、金松さんにヒット。手応え十分。こいつはおー、よう引くわ。ラストね、本物のラストや。よっしゃー、最後の最後やな。さなぎできました。まあ、これ最後まで諦めたらあかんということやね、やっぱりね。はい、仕掛けが入ってる限りこれがありますからね。まあね、60には程遠いけど、まあ、満足です。いかつい鎧をまとった年なしチヌで締めを飾った。翌日、湖畔にしつらえた作業場のいかだを覗くと、
やっちゃうんだよ。あの頭の白いやつも大きいよね。あーすごいな。じゃあもう次来た時はもうこれやね、はい、狙うよ、はい、白石湖の底知れぬポテンシャルを認識し決意も新た。次こそは年なし60への道は険しくとも迫る手立てに抜かりはない。意を決し戦場を後にする。